人の褒めどころっていうのは、相手の人のこだわりを見つける力なんです。どうですか、自分がこだわってることに気づいてくれたらそれって嬉しくないですか。そうですよね。だからこの相手のこだわりを見抜く力のこと、それが褒めどころを見つけるためのコツになります。じゃあ相手のこだわりってどうやったらわかんのというと、人と違うところ、その人がこだわってるところって人と違うところなんです。それを見つけられればいいんです。例えばですよ、例えば鴨頭義人さん、こう褒めどころめっちゃ分かりやすいですね、うん、だっている、こんなおしゃれなチーフさしてる50代の男性、いや、あんまいないよね。え、考えてみて、いつの間にかチーフ入ってると思う？違う、探したの、買ったの、わざわざ入れたの。そうでしょ。ブートニエール、もともと男性のジャケットの穴というのは車掌を指す穴ではなくてフラワーホールと言います。フラワーホール、ジャケットってイタリア、まあ、イギリス発祥のイタリアが今一番本場なんですけど、イタリア人は 100% 話させてます。マナーだからです。勉強したの。うん、いつの間にか生えてこないから、うん、この赤いジレ50代のおっさん着こなせないから。そしてピンクのシャツ、わかる？ピンクのシャツ、赤いジレ、このお花のようなフラワーホール、桜色ちゃんと揃えたピンクと赤のグラデーションのチーフ揃えたの。うちで考えたの。この4月5月に新しいチャレンジをするために、学校に入学した皆さんに桜のようにおめでとうって言いたいから、そういう思いがあって揃えたのっていうふうにこだわりはあるんですよ、全ての人に。そう、それを探すの。分かってきた、うん、すごいんですよ、褒めどころを見つけると。もうね、だから褒めどころを見つけるっていうのはね、その人の思いを見つけるに近いから、近い。あ、ちょっと今のちょっといい話しすぎたんだけど。いやでも本当にそうなんだって。いつどこで誰といても人の美点を発見するっていう癖を身につけておくんですよ。そしたらいざ例えば営業マンだったら、お客様に会った瞬間にパッと目に入るんですよ。実際話し方の学校の生徒さんにいましたよ。初めて会った社長さん、その人に対して、まあ、めっちゃ怖い人だったらしいんですよ。もともとのクライアントな、自分のすごい優秀な先輩が担当してたクライアントをチェンジ、新しく担当するときに行った瞬間に、うわーマジか、変わんのかとかって、いや前の担当の人すごい信頼してたんだよな、本当にちゃんとあんたやれるんだろうねって言われたんだって。わかりますこの感じ、やっべーみたいになるじゃんか。で初めて人、あ、その時は引き継ぎだったんで、初めて一人で訪問行く時にパッと会った瞬間にパッと目に入ったそうです。その社長の靴の輝きが、社長すっごいピカピカじゃないですかって言った瞬間に、そのこわもての社長の表情がいっぺんに変わったそうです。よ、靴磨き趣味なんです。もうそこから靴磨きの話で一瞬にして信頼関係ですよ。それって褒めどころを見つけるというトレーニングを日頃彼がしてたからなんですよ。もちろん話し方の学校の生徒さんで、この授業終わった後の話です。それぐらいね、人間関係を急速に深めることができるぐらい、この褒めどころを見つけるという力は皆さんの人間関係構築の力のベースになりますから、もうこれ一番大事、うん、これのベースがない限りテクニック学んでも全然表面面の浅い、時にはリスクになります。うん、嘘言ってるから、こいつ本当薄っぺらやつだなってなるんで、だから本物になるためにはこのステップ1、よろしいですか、とにかく一番大事なので。
ぜひ日常から。だからここ練習道場なんでいいよね。もうこれから毎月会うたんびに褒められまくるからね。いやええよ、そう、ほんま褒められまくるよ。褒められまくる。もう授業の前すんごいうるさくなるから、これやると。もうほんと毎回褒めなきゃいけないから。褒めなきゃいけないっておかしいんだけど、褒めたくなるから。だってここ失敗してもいいんだもん。そうでしょ。すごくいい練習道場なので、でそれをやっていくと、あ、褒めるってこんなに楽しいんだなとか、こんなに気持ちいいんだなとか、褒められるとこんな気持ちになるんだなっていうのが分かるから、褒めることに対する抵抗感も減ります。自分が褒められられてない人って褒めることに抵抗感とか恐怖を感じるんですよ。自分がその体感を持ってないからですね。だからここでいっぱい体感を増やそう。 OK、 もうとにかく褒めどころ見つけて褒めまくりね。うん、もう、いつも褒めて。どんなリクエストこれ。全然 OK ですよ。もうお互いのこともどんどん褒めまくってください。それでいいです。練習でも構いません。うまくなくてもいい、最初のうちは。ここではね。そしたら現場でできるようになってくるから。それが、なんだ、人の褒めどころを見つけるコツとトレーニング方法、そしてそれがいかに大事かという、マインドです。